柴田の新聞商店で間宮子職人をしております近藤と申します。本日はお褒めになったお越しいただきありがとうございます。よろしくお願いいたします。お願いします。こちら作る前に大館曲げわっぱの曲げというふうにですね、どうやって、まあ、例えばこのお弁当箱はここの側、まあ、外側をどうやって曲げてるのかなというやり方をちょっと皆さんと一緒にやってもらおうかなと。でそれ終わりましたら早速この専門となるキットを、まあ、作っていこうかなという流れです。これを今から実際にやってもらおうかなと思います。はい、はい、こんな感じで、まあ、要はもうすごい熱いお風ですね。こちらの状態に今から曲げる木が中に入ってます。左をしっかり押さえ込んだら3秒くらい待ちます。1、2、3、左をちょっと緩めつつここから外します。でここをさっきのコマと呼ばれているこの先端なので、さっきを上からガチャッとかけます。結構も気に力入れた方がいいです。意外と硬いので、はい、いいですね。しっかり先端まで押さえ込んでいただいて、でこの時木はどうしても跳ねっかりしようとするので、はい、指離しちゃうとパチンとくるので気をつけてください。じゃあ3秒待ちます。1、2、3、でゆっくり左をちょっと緩めながら肩から外してみてください。結構そうですね、力のほどと切れるように見えて先の方がそういうので足りやすいです。いいですね、いけましたね。ありがとうございます。綺麗です、ありがとうございます。上手です。いい感じです。はい、よし、じゃあ一回外してみます。はい、では押さえ込んでください。じゃあ3秒待ちます。1、2、3、でゆっくり左をちょっと緩めながら肩から外してみてください。綺麗にできましたね。お二方そうですね。ありがとうございます。大丈夫ですよ。はい。今すごい水分吸ってます。ので、製品化するまでこれは乾燥機というお部屋で、最低でも1週間以上寝かせます。はい。で、必ずもうすっからかんに水分を切ってから、ようやくここからパンダを仕上げていきます。木の皮なんですが、普段多分皆さん目にするのはここの部分です。まあ目にするというか、そうここはあんまりこうじっくり見ることはなかなかないと思うんですが、ちなみに何の木の皮か分かりますか？全然触ったり、もしよければ匂いも嗅いでいただいても大丈夫です。プナ。お、プナの木。違う。いえいえ、分かりませんよ。他に何か。杉。プナ、杉出ましたね。ね、あと何？嗅いだことある匂い。お、嗅いだことあります？けど分からない。結構日本人が好きな。ヒノキ。お、ヒノキ、なるほど。うん、いい線かもしれないです。他に出ません？この前の。もう関東の方はもう終わっちゃってますから。桜？桜、出ましたね。桜。正式には山桜です。ローラーで削っていきます。で、ここまで来ると、これ以上は機械ではどうしようもないので、あと私たち職人が小刀を持って、この皮を状況を見て削ります。細かく削ります。削ったのがこちらです。綺麗。すごい。この木の皮、そうですよね。この木の皮がここまでになります。ゴツゴツの皮が。まあ、皮と呼んでるんですが、はい。皮閉じという作業をまず今からやっていきます。もしくは皮縫いと思います。まあ、縫い付ける作業ですね。皮縫い、皮閉じ。これを今からやっていこうと思います。うん、私はもう、いや以前全く違う仕事、まあ、アパレル関係の仕事をしまして、ちょうど、はい、県外にずっと十何年か出てて、最後の大館市を、まあ、秋田県を見直したときに、すごい秋田県 の魅力というかに気づいて、また戻ってきて、そこで何かその秋田、まあ、大館市が生まれなんですけど、大館市に何か貢献する仕事がないかなと、いったときに、まあ、柴田義信商店の紛れはパと出会ったという中ですね。で、まあ、本当はこの販売員とかいろいろやってて、まあ、ゆっくりかこういう、まあ、やっぱしっかりこう販売していこうと思っ
まあ、させていただいてるんですが、はい、作り方を知らないと、うん、お客様に上辺だけで説明しても、うん、お客様は絶対理解できないと思うんです。なのでまず自分がしっかり職人の道を極めて、それでこそお客様にその良さをアピールできるという流れなので、今マニアック職人として注意しています。で、今こういった職業制作体験とかを担当させていただいていますという流れですね。はい、ちょっと最初縫いづらいので私最初ちょっとだけ縫ってますもん、はい、でちょっと見てもらいたいんですけど、穴が3つ開いてるの分かりますか、残った穴。そこにこのさっきのカバーありましたね、はい、これを通していきます。一番自分に近い手前の穴にこの先端のとんがっている部分を中にグイッと曲げていただいて、外から中に入れてください。で入れて中にしっかりピンとなるように引っ張ってください。もし喉とかも変えていれば、あ、消えました。あ、大丈夫、全然大丈夫ですよ。いえいえ、とんでもないです、大丈夫です。じゃあ今度これをまた一番手前の穴に、今度中から外に出してという形でまたピンと離してください。で、あ、出した、私も切れちゃった。最後のちょっと穴離れ、3個目の穴離れてるんですが、離れた穴に外から中に入れてください。で入らなかったりしたら教えてくださいね。ちょっと広げます。でピンと張ったら、はい、カバ閉じ終了です。大丈夫そうですね、皆さん、はいはい、綺麗ですね、はいはい、で今カバ閉じしたのをちょっと皆さんちょっと見てもらいたいんですけど、これ縫い方にもちゃんと由来がついてます、由来と名前がついてまして、うん、両端のちょっと長い部分ありますよね、こここ、はいはい、ここが親としてます。親とこの親です。あ、親、はい、で真ん中の小さい2つが子供です、子です。でこれ昔から伝わってるんですが、子持ち縫いという縫い方です。安全祈願してたり子孫繁栄も願って縫ってたと伝わっております。これは鱗閉じです。鱗閉じ、うん、まあ、隠れなんか魚の鱗みたいな感じにしますね、まあ、でこれはですね、もう魔除けであったりその焼くものを、まあ、反射の光物で跳ねさせたいという昔のもののまた願いを込めて縫わさってます。その縫い方にも担当したあの昔から伝わってますよというのがあります。今やったあのカバ閉じという作業は1回というか終了になります。でここに底板入ってましたよね、この板ですかね。これをはめていく作業をします、はい、まあ、要は底入れという、さっきで言うと8番の項目の底入れ、うん、ここで糊を使います。洋服についちゃうと絶対取れないので、はい、作業する上で必ず気をつけてください、はいはい、今はですね、こういったあのすごい進化した糊を使って接着力とかすごい強力なんですけど、うん、昔のものこの糊のカバーにどんなのを使ってたとか想像つきますか？これお、これです。すごい、確かに障子とか貼るときに、あ、なるほど、おー、嘘、なんかおばあちゃんの素晴らしいですね、すごい、今のすごい素晴らしい。正解は、まあ、お米、また大正解です。米をすりつぶして、その、なんですかね、でんぷん質を使って、うん、まあ、障子もそうですし、昔のものもそうですよね。ちょっとこうって、糊ない時とか多分、塗ってたと思いますので、うん、それを使ってました。あとは、ニカワと呼んでるんです。ニカワと呼ばれるものなんですけど、グツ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 、もう骨、皮、肉感、関係なく全部煮込みます。もう液体化していきます。どんどんもう煮込んでいくので。それを固めて、固まったのがゼラチン状になったのがニカワって言うんですけど、それを、そうです、そうです。それは昔のものが糊の代わりに接着剤として使ってたと。皆さん、箱の中に歯ブラシが入ってますね、白い。これに糊をすくっていただいて、塗る場所がまずはさっきのこの中触っていただけるとちょっとくぼんでる部分ありますよね、はいはい、これ書き込みって呼んでる部分なんですが、ここに糊を塗ります。ここの歯ブラシの脇、側面を使って伸ばすようなイメージで塗ってあげると、糊がスーッと伸びていきます。くぼんでるところからはみ出ないように塗っていただけると、あとがしばらくです。あとで糊取る作業あるんですが、そこはすごい軽減されますので。でも、糊なので、慎重にやる方もいるんですが、そうしたと、あれ、飛ばれちゃってるってなっちゃうので、ちょっとスピード意識しながら、はみ出ても大丈夫です。はい。さっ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 と。でこの今見えている木目、まあ、マス目のこのラインが見えるか見えないかくらいの濃さで塗っていただければちょうどいいです、うん、丁寧に、まだ薄いですか？丁寧に塗ってますね。いや大丈夫ですよ、まあ、薄いとこ濃いとこあるんですが、この辺いい感じですね。あ、はい、この辺の濃さいい感じですね。
綺麗ですね。いい感じですよ。綺麗。はい、すごい綺麗です。そこ塗っていただいたらこの底板の側面ですね。綺麗です。あれ、私のですね。いえいえ、これ本当です。これ今のり白いんですけど、まあ、乾くと透明になりますので、はい。いいですね。あとはもうはめていただいても大丈夫ですけど、はい、まあ全然その辺に上に置いてないし、はい、はい、こういうふうに使ってください。いいですね、ここはもう湯を消していただいて、のりを吸うのを書くので、お、いい感じです。で、しっかりそうですね、入るところまで押していただいたら、一番抜きを置いて叩いてください。いいですね。はい、大丈夫です。はい。だけのりが取っておきます。今この先端の木べらでやってるんですが、どうしても人によっては使いづらいとかあったら、全然指で、自分の指で押し合ってください。そこはもう、はい、きれいに取れればそれだけで全然問題ないので。だいぶでも取れてる方ですよ。もう全然そうですね。あと乾いて透明になるので OK ですかね。ちょっと見ていいですか、はい、すいません、ちょっと触りますね。はい、いい感じです。ご飯を塩して合わせていただいて、この真ん中に取るように並べてください。あとじゃあちょっとはみ出た海苔を拭き取ってみてください。今は大丈夫です。はい。これ皆さんも歯ブラシでやるんですか？はい、そうです。私は職人も皆さんこの歯ブラシでやってます。全部同じですね。例えばこの体験用でこっちが職人で見せないです。はい。みんな同じのを使って同じように皆さんに経験してもらいたいので。隙間がないければ OK です。綺麗にはまってそうですね。あ、いいですよ。すごい綺麗です。じゃあ外側の塗りだけ乾いたので拭きます。カンナをしっかりまず握っていただいて、上からしっかり押し合ってます。
そのまま手前に引くだけです。押し当てながらです。イメージとしては、やったらずらす、やったらずらすです。なるほど。これを一回でこうやろうとしても絶対うまくいかない。こうでも削れてますね。削れてます。大丈夫ですよ。さあ、ここで隣に皆さんいるんですけど、一回くらい一回こう回って感覚掴んできて楽しくなっちゃって、さっさっさってやっちゃって、先生気づいたらなんか3、4週回ったらなくなっちゃいましたって感じなので、そこだけ十分慣れてきても一緒に週ほどで大丈夫ですので、一緒になる方がなんかスムーズですね。いいですよ。スッって言った方がいけます。自分の愛着がまた違うと思いますので、いいじゃないですか。はい、いいですね。綺麗ですね。はい、もうずっと拝見したんで大丈夫だと思います。綺麗です、はい、いい感じです。ここをメインでまず削ります。80番円を描くイメージです。で、シュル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 、150度を使います。はい、木目に沿って必ず縦には縦で描けるか、はい、なんかこの色が変わっちゃってきてるんですけど。あ、なるほど。そこ面白ければ私ちょっと当ててもいいですか。はい、全然やりますよ。すごい、全然スピード違った。もう一気に多分これになりますので、今すごい。最後の、本当最後のアイロンが結局作業があります。そうですね、しっかり塗っていただいて、まあ、ジューってなるので、なくなったら、ダメなくなったら次にちょっと横をずらしながら、また塗っていきます。そうすると、鼻で高くなるんですよ。で、横にも、で、また、しっかり当てていただければ、結構高くなります。なりましたね。かなり高くなってますね。